相模王のグルメイーターズ。今回は浅溝台の卵街道にある昔の味卵農場を訪問し、昔の味卵プリンを食べています。このプリンは弾力があり、とても滑らかです。卵の風味もよく出てるし、よく味わって食べようね。相模原の特産品だからね。あと付属のカラメルソースをかけたらリッチな味わいになったよ。おいち。かわいい。和歌はほんと癒し系だね。てか、みな。ソースかけないの？やば、かけるかける。とっても美味しかったね。しかもカップがめっちゃ洗いやすい。生クリーム使ってないからね。このカップ文化祭の小道具に使えそう。何に使うの？風鈴かな。